はい、皆さんこんにちは。榊敦史です。今日ね、5月23日ですね、土曜日出して、私ね、このね、夕刊フジという夕刊誌にですね、もう7年ぐらい連載をしております。毎週金曜日発売号に載せる、まあ、コラムみたいな記事みたいな、まあコラムでしょうね、を書いてるんですね。マンション業界の秘密というタイトルなんですけど。で、金曜日に出るでしょう。そうしたらね、早ければね、土曜日にはね、この郵便ポストにね、掲載誌が来てるんですよ。で、今日土曜日でしょう。来てました。今日これ。読めます？すごいでしょ？すごいでしょ？こんな感じですね。ここにトランプさんの顔を写ってるんですよ。こんなんね、ほんまに言うてはるんですよ。でもそういうふうに言うてはるんですよ。すでにもうアメリカはね、10万人に間もなく明日明後日ぐらいに達すると思います。何度もね、この動画でも言いましたけど、10万人のアメリカ人、10万人のアメリカ人と10万人の中国人はね、なんて言いましょうね、こう道義的にというよりも世界史的には意味が全然違うんですよ。まあ、どっちがどっちでどうやこうやって言いたくはないんですけども、世界史的な視点ですよからすると意味が全然違いまして、10万人のアメリカ人というのは、アメリカという国を動かすだけのパワーがあるんですね。この前、たった一人のアメリカ人、ワーム・ビアさん、大学生ですけどね、ワーム・ビア君というべきかな、が亡くなっただけで、ワーム・ビアパパがですね、ものすごい活動してるんですね。それまた別の動画で言いましたから、あんまり詳しく言いませんけども。これも別の動画で言いましたけど、アメリカ人をね、アメリカという国をね、怒らせたらなかったんですよ。それはね、歴史的に日本人が一番よく知ってるわけです。アメリカ人を怒らすっていうことはどういうことなのか。日本はですね、1941年の日本時間12月8日未明、現地時間7日朝の8時にですね、アメリカはハワイ州、当時ハワイ州ではなかったのかな、でもまあアメリカ領はハワイのですね、オアフ島のパールハーバーというところがございまして、アメリカの海軍基地なんですけども、そこを襲いました、日本海軍の航空機が。その攻撃によってですね、アメリカ海軍は多大なる損害を受けてですね、約2000名の方が亡くなりました。ほとんどはアメリカの海軍の軍人さんです。でもそれでですね、もうアメリカ人がもう怒り狂いましてですね、で、その約3年と8ヶ月後ですか、日本は国中ですね、ほとんどの町がですね、焼け野原になりましたね。日本人で死んだ人間は大体400万人と言われてます。民間人合わせて。これ諸説あるんでね、200万人という説もありますけども、まだ正確な統計ないんですよ。まあでも多分400万でしょうね、きっとね。それで、日本はそこからですね、立ち直って今があるわけなんですけども、これ一番分かってるのは日本人なんですよ。で、別にね、だからね、アメリカにこびろとかね、常にアメリカのね、ポチになれと言うてるわけではないですよ。でもね、怒らせたらあかんの、あいつらは。こういう形でね、怒らせたらね、あかんのですよ。こういう形では。はい、こういう形でね。それをね、やっちゃってるわけですよ、もう。やっちゃってる、なんか、標準語で言うてしもたな。京都弁で言うと、やらはったんよ。やってしまはったわって、やってもうたわみたいな感じでね、標準語でやっちゃってるみたいな感じですけど、で、激おこぷんぷん丸になってですね、トランプ君が。
でもう毎日毎日いろんなことをツイッターでつぶやかはるんですけども、まああのトランプさん自体がね、あんまりこう脈絡を持ってですね、こう守備一貫して自分のお考えがあるわけではなくてですね、守備一貫した行動規範はですね、もう一回選挙に勝つということだけなんですけどね、もう実にその辺ね、小池さんと同じやんという世界なんですけど、まあそれはええとして、で、トランプさんにはまああれですよ、ちゃんとブレーンがついてるわけですよ、ああしましょう、こうしましょうという、こうオプションを提案できるね。で、なんていうかね、アメリカ人というのはね、形に見える結果が欲しがる、欲しいんですよ。ね、トランプさんも形で見せなあかんんですよね。形で。なんで、そこがね、難しいところでございましてですね、どう言いましょうね、こう、理念的なね、話だけではなかなかね、その票に結びつかない、わけでございまして、中国側からはね、ほとんど、ね、今なんとか何の情報もないし、ひたすら強気やし、それどころかさらにですね、サイバー攻撃とかですね、そういうのを仕掛けてきてるということでですね、もうほんまに激おこぷんぷん丸なんですね。でね、日本人はね、安穏と見てますよ。安穏と、うわー、怒ってはるわー、みたいな、うわー、大変やわーって、どうなんの、これ、みたいな。で、昨日ですかね、昨日ですね、昨日アメリカの商務省はですね、その、アメリカにとってこう好ましからざるこう企業団体を指定しましてですね、そことの商取引をするところはアメリカの国家とは取引できないよというような追加の措置を発表しています。これね、毎日なんかこういう材料出てくるんですよ。こんなことあんなことあんなことって、まああのファーウェイというあの IT の企業がございますけど、そこも日々いろんな包囲網で追い詰められていっています。で、じわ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 とですね、アメリカがですね、中国に対してですね、いろんな制裁をこう課していってるわけなんです。で、まあ中国はそれに反発したり、こう対抗策を作ったりとか、あるいは代替策ですね、ファーウェイだったらどこから半導体を輸入するかという代替策を考えたりとかして、まあその、なんていうのかな、なすままにはなってないわけですね、基本的に。いろんな対抗策をして、俺は負けへんで、というファイティングポーズは崩してないわけですよ。全く崩してない。ということはね、何かが起きる可能性があるわけです。で、何かが起こりそうなところね、言うときますとね、もう場所決まってるんですよ。ほんまに。南シナ海ですね。これが第一。第一。台湾海峡。これ2番目。3番目、尖閣列島、尖閣諸島かな、尖閣諸島、これ3番目、あ、台湾2番目ね。で、4番目、朝鮮半島。まあ、これが一番可能性薄い。このね、4か所に、もう一つあえて挙げるんであれば、中越国境というのがございます。中国とベトナムの国境というのがですね。1970年代にちょっとございました。まあ、4とね、5はね、ほぼ薄い。朝鮮とベトナムはちょっと薄いんですけど、南シナ海、台湾、尖閣の場合はあり得ますし、一番可能性高いのは南シナ海ですね。最近ですね、アメリカの、ネイビー、お船のコロナ関係のニュースが全く伝わってこなくなりました。どういうことか。規制してるんですよ。規制してるわけです。外に出ないように。だってそれ分かってしまうとね、お船がどこに浮かんでんのっていうのは分かるでしょう。だからね、それ出なくなりました。こういう時ってね、なんかね、なんか、こう、というのは疑心暗鬼のね、こう、心になってきてですね、どっかで分かりやすいことが、ある日突然、バーンと起こるんちゃうんかな、というようなね、気持ちになって、気持ちというか、想像してしまうわけです
まあそんなね、心配するようなことが起こる可能性って、まあ、多分テンパー以下なんですけど、でも可能性はあるんですよ。可能性はこういうふうに勇敢富士が言うてるわけであって、まあ、これ多分もうすぐザクザクに出ますんで、もう出てるかな、読めますこの記事はザクザクで読んでいただければなと思います。でまあどの程度深刻なのかというのもですね、まあそれぞれお考えいただいて、そうなった時にねどうなるか、まあ、簡単に株価がねどうなるかって、いやはい、まあ楽しいねイマジネーションでこれくらいにしておきましょう。今日はですねもうこれで私も閉店しますんで、また明日ね日曜日、私ここに来ましてですね、いつも通り仕事をしながらですね、動画など上げていきたいと思いますんで、また明日からよろしくお願いします。はい、どうもありがとうございました。